煽り運転するじゃん。到着しました。本日の番号一番広いところで14番ということです。全員揃いました。なんか松田が行ってくれるって温泉には。うん、じゃあ乾杯しますか。ちょっと待ってください。じゃあそれではどうも。じゃあ楽しくやりましょう。乾杯。
はい、いかがですか。いいっすね、うん、いいっすね、うん、やっぱりこれであれ水少なかった、うん、いや、いいんじゃないの、ちょうど、うん、ちょうどいいよ、うん、オッケー毎度のこと大丈夫か大丈夫かって言ってるからちゃんとご飯が食べる、もういいっすかね、もういいだろ、うん、じゃあ行きましょうか、うん、はい、よいしょ、ちょっと写真がいるんじゃない、写真がね、ちょっととろいね、ちょっととろとろだね、はい、こんな感じ、キャンプ場カレーです、翻訳、うん、はい、卵いいでしょ、あ、卵じゃねえ、卵、ゆで卵、ゆで卵、ゆで卵を用意して店で出すぐらいの量になっちゃうんですか、え、じゃあそれぐらい食っちゃうと思い出横丁ぐらいのレベルです、さっきだってさ、あんだけカレー食っちゃったんだから、でもこれ、あ、もう無理だこれ、そんなことないよ、もう黄身見えちゃってますもん、それも肉ずれでやる、ダメじゃないかよ、それ松田のやつが2つになっちゃったじゃん、それじゃやったちゃんちゃん焼き、ちゃんちゃん焼きか、キャベツね、味噌、なんか、これ入れるものがないとまずいじゃないの、いないよね、いる、伊藤結び河川中です、ちょっと。
燻製作ろうとしてます。シシャモの燻製、シシャモとシシャモの燻製と、あとはあのチーズの燻製作ろうとしてます。で、牛すじの煮込みはコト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 、うわー曇ったということで、はい、初めてのキャンプ参加、どうぞ。はい、アヒージョの段取り完了です。ネギのアヒージョとシーフード入れます。はい、これは燻製段取り、とりあえず魚肉ソーセージとシシャモの燻製を作ります。もっといい色になる。結構高い。はい、アヒージョいきます。アヒージョ、アヒージョ、はい、坊主でした。坊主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 、はい、予想通りの坊主。はい、川魚って赤まじめ釣れるの？いや、釣れんじゃない、絵のためだもん。プルコギをレタスに巻いて食べてます。匂いがめっちゃうまい。お前すげえな。はい、テントの中に入ってきました。すげえ、やっぱり上が熱い。上が高い。はい、下が冷たいけど。ありました。本日もストーブがあるので大丈夫ですね。災害表情を思い出す。どうなっちゃったの？全部閉めた。閉めてある。閉めてある。ただまあ焚き火まだ行きますからね。あ、焚き火まだ行くからね。焚き火、じゃあこれはもう入り間温泉だ。どこに行った？有馬温泉、入馬温泉。入馬温泉。何やってんすか？入馬温泉。いやいや、で、これ、もう一度。やっぱり、その、カート写真、媒体が入る。俺の位置ってすっげえでけえんだけど。あっけの、あったか、ここ。え？あ、この網いらない。あ、びっくりした。どこのおじさんがいるかと。
TKG。 はい、おにぎりも出来上がりました。あ、ちょうどいいかもしれないな。うん、で、あとはあれだ、豚汁。豚汁、豚汁いきます。はい、だいぶ片付けも進んでます。え、何？それごと持ってこっていうわけ？涼しいかもしれない、日陰だから。簡単的じゃねえし。どう、こっちだって。料金は750円ですが、先ほどのキャンプ場で150円の割引券をもらってます。ではここで解散ということで、はい、お疲れ様でした。佐藤君帰るで。解散で。解散。釣りました。
あ嘘、嘘だ、嘘つけ、釣れなかったくせに1800円もらいました。うまっ、うまい、うん、まあとりあえずまあご苦労さんでした。はい、ご苦労様でした。はい、お疲れ様です。